皆さんこんにちは、岡田克也です。昨日は全国高校選手権、サッカーの全国高校選手権行われまし、決勝が行われました。まあ、私が出身の四日市中央工業が久しぶりの決勝進出ということで、テレビにかじりついて応援していました。最初得点していい調子だったんですが、後半はやや攻め込まれ、それでもなんとか逃げ切るかなと思ったらロスタイムに同点されてしまいました。そして延長戦で、これももう少し頑張れば PK 戦になれば必ず勝てるというふうに思っていましたが、最後押し込まれて2対1で残念ながら負けてしまいました。しかし四日市中央高校の選手たち、まだ若い1年生2年生も多いわけですけれども、しっかり頑張ったというふうに本当に嬉しく思っています。まだまだ来年の大会に向けて、さらに力を蓄えて堂々と勝利してもらいたいというふうに思います。テレビ見てましても、どうしても東京に近い市立船橋の方にカメラは行きがちですし、声援も当然、千葉県ということで、市立船橋の方に圧倒的な声援が多かったと思います。そういう中で、本当に四日市中央校は頑張ったというふうに思います。私もできれば応援に行きたかったなというふうに改めて感じたところです。ところで、市立船橋は船橋といえば野田総理の選挙区です。私は野田総理ぜひ頑張っていただきたいということで、全面的にバックアップしてきたつもりですし、今年も引き続き縁の下の力持ちで頑張りたいというふうに思いますが、このサッカーだけはちょっと許せんという感じになっています。今度総理になったら、このサッカーについて、何と言おうか今いろいろと考えているところです。いずれにしても四中高の皆さん、本当にご苦労様でした。本当にいい試合を見せていただいて、嬉しく思っています。今日は以上です。